こんにちは、パーカッションの高文です。ゼロから始めるパーカッション、コンガ編。この動画では、コンガを演奏する上で、絶対にやっておいた方がいい基礎練習がありますので、これを紹介します。はい、絶対やるべき基礎練習、どういったものかというと、それは音色の叩き分けです。これまで、クローズ、オープン、スラップ、3種類の音色の叩き方を解説してきました。もうこの3種類さえあれば、これらを組み合わせることによって、どんなリズムパターンでも、ソロでも演奏することができます。ただ、組み合わせるためにはですね、もうこれらを瞬時に叩き分けられるっていうことが条件なんですね。クローズとオープン、オープンとスラップ、スラップとクローズ。それらの音色をもうパッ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 と瞬時に叩き分けられるってことが、コンガを自由に演奏するためにもう超えなくてはならないハードルなんですね。ただ逆に言うと、これさえできてしまえば、もうどんな音楽ジャンルでも対応できる基礎体力が身につきますので、ぜひこの動画を見て練習してハードルを超えていただきたいなと思います。はい、まずは準備運動からです。最初はクローズ、オープン、クローズ、オープンの叩き分けを右手と左手それぞれやっていきます。せーの。左。はい、全然強く叩く必要はありませんので、もう楽に楽にやってください。あんまこう、力むとですね、肩とか凝っちゃいます。で、クローズの時は軽く触れるだけ。で、オープンの時は少しストロークして、腕の重さで、鳴らしてあげる。で、この音色の違いがはっきりと出るようにしてみてください。はい、じゃあ次はクローズとスラップの叩き分けやってみましょう。せーの。はい、クローズとスラップは手のフォームが限りなく同じなので少し難しいと思います。意識としては当たる指の位置ですね。クローズの時がだいたい第一関節付近。で、スラップの時は指紋付近。本当にわずかな差なんですけれども、この微調整をしてみてください。で、スラップの時は少しストロークして、このヒットのスピードを与えてあげると、この音色の違いがはっきりと出やすいです。はい、では準備運動ラスト、オープンとスラップの叩き分けです。せーの。はい。オープンの時は指の腹。スラップの時は指紋の部分なので、極端にやると、オープン、スラップ、オープン、スラップ、オープン、スラップ。と、打面に当たる手の部位を調整して音色を変えています。さあ、ではいよいよ本題の基礎練習やっていきましょう。やり方はこんな感じです。まず、叩くパターンが6パターンあります。これらを右左右左、交互で、今回4回ずつ、叩いていきます。で、この黒丸と白丸の部分に、オープンとクローズ、スラップとクローズ、オープンとスラップをそれぞれ当てはめて叩いていきます。では、まずはオープンとクローズでやってみます。こんな感じです。せーの。
はい、3の周期を右左右左で叩くので、右がオープンの時と左がオープンの時が交互に来るので、右左バランスよく鍛えることができます。これはすごくゆっくりから始めて、だんだん早く叩けるように練習してみてください。では次はスラップとクローズの場合やってみます。せーの。最後にオープンとスラップの場合です。せーの。はい、こんな感じで3通りの音色の叩き分けをそれぞれ6パターンでやるという練習でした。で、練習のバリエーションとしては、今回それぞれ4回ずつやったんですけども、さらにじっくりやりたいよという場合はそれぞれ8回ずつやってみたり、さらに難易度を上げたいよという場合は、それぞれ2回ずつだったり、1回ずつやっても、どんどん変わっていくっていうのもですね、ぜひトライしてみてください。で、これさえやっておけば、本当にどんなリズムパターンにも対応することができますので、ぜひ日々の練習メニューに取り入れてみてください。はい、こんな感じで、このチャンネルではパーカッションに興味がある方のための有益な情報やレッスンなどを配信していますので、ぜひチャンネル登録してチェックしてください。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。